ないんかね。いや詰まっとると思うよ。このそこ、パンチングのそこに止まっとる。向き逆やったの。全然逆やったな、社長。前来た？もう逆にした方がいいなこれ。今のうちに。熱いみたい。まあそれ手ではまあ無理やけど。これは体悪いな。すごいか。これは偉い。めっちゃ詰まってんのかな。めっちゃ詰まっとる。こっちが出へんもんなくて。穴ぼこに。今ついてた？ついた。パンチングの穴に詰まっとる。多分その穴ぼこに直で燃やしたところで。オッケー。これはあかんぞ。それは一酸化炭素。燃えたな。穴ぼこ言ってるやつ。直接。もうこれは隔壁が多分ないんでそのまま行ってる。そのまま燃やさって大丈夫。その
穴ぼこから。あんまりやるともっと出てくわ。パンチングは鉄やで多分ね。アルミがもっとこうやね。もうこれで放置やん。これで放置かも。10分かかる。テールパイプも結構詰まっとんな。テールパイプに結構詰まっとんじゃないのな。戦闘機になった。逆からしてみようか。逆に一回やってみようか。うん。下からファイヤーでなったわ。まあこれで放置。OK。どっかの油田みたいやな。
出したのか。大丈夫やんな。大丈夫。なんかうん。これやってみて。パイプ入れてみてこれ。そこから火を。詰まっとんねやな。うん。これが曲がってくわ。ああ。青い海のがいい。うん。
これで13分やっとるね。残り13分。残り13分。今回はしぶといね。ものすごいデータ重たい。動画何を？にゃん。猫やよね。犬じゃないよね。猫ですよ。猫やね。もう溶ける寸前っていうか、寸前。もうちょっと行くとドロッといくんで、程よい温度に調整しとるの。ここら辺これ真っ赤なの？これ赤通り過ぎて、でこっちがアルミなんでね、ドロッと溶けるんで、これ赤くならずに怖いんさ。程よい温度。これはあかん。これはあかん。一酸化炭素がすごいんで、これすごいやろな。頭クラクラしてる。こんなん何外だけで炙ったの全然意味ないね。そう、これで空気を入れ中から燃やすって言ってんと、ただ焦げるとただカーボンが固まるだけで余計詰まるんで、中からこう燃やしてしまうっていう感じ。油とカーボンを。危ない。これは倒れる。いや倒れるよ本当に、突然。詳細聞く？期間あと花26ぐらいでそんなの簡単にやられてしまうぜ。え？状態なんかしてるけど、あんたもこの会社に気が向く労災、そもそも労災がないそうです。ニュースに出る、有名人になる。裏一面飾れるノリピーより有名？ノリティにはちょっと負ける。ゴールデンウィーク3人が意識不明重体。もう場ないね。もういいね。